はい、どうも翔 TV です。お願いします。というわけですね、本日は翔平 TV 久しぶりのこういった撮影をさせていただいております。東京都江戸川区にあります江戸川ベースボールクラシックの室内練習場に来ております。 EBC ですね。翔平さんが監督をやってる。そうなんですよ、僕が監督をやってるチームの室内練習場がありまして、まあ、そこで、まあ、貸し出しだったり野球スクールとかやってるんですけども、入団してから初めて、室内練習場を来させていただきました。2回目やってきました。はい、2回やってきました。 AB の開放ですね、両方。そう、両方開いてやるやつで、ノックをやりたいと思います。お願いします。守備練ですね。ノックを打ちたいじゃなくてやるんですね、俺。ああ、そうですね。基本、まあ、監督なんでノックやってますよ。試合前とか基本ノックですね。あ、なるほどなるほど。自分がなんか出る時も基本ノックやってます。あ、なるほどですね。大体ファーストか指名か出ないかって感じなんで。はい、でもまあやってマイナスない練習なんでね。なんだって？やってマイナスない練習なんで。ああ、やってマイナスない、そうですね。そうっすね。行きましょう。いただきよう。基本からやったことない基本なんで。はい、えい、マジやったことない人の集チャス。えい、なんか指摘あったら言ってください。ありますよ、もう。あ、もう足が揃ってます。え、足が揃ってます。ちょっと長い。こうやってチャス。そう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 。あれ、なんか坂本になった気分。マジですか。グローブですか。チャス。あー、いいっすね。めちゃくちゃいいっすね、今の。今のめちゃいいっす。腰高い。いや、大丈夫、先輩で。あー、いいっすね。あれ？なんか、前しか見てないんだけど。えい。いや、出れねえって、こんなことしちゃって。出れねえって。わかんないっすよ。緊急事態があるんで。全然ない。あー、いいっすね。えい。なるべく取ったら右足前の方がいいっすね、これ。なるほど、取ったらこう。そうっす、なるべく。なるほど。ああ、いいっすね。その時になるべく頭が浮かないようにしてください。いい粘り。ああ、いいっすね。もうきついよ。ああ、OK。 ああ、OK。 合わないから、やってきてないんだから。小学校ピッチャー、キャッチャー、ファーストだよ。中学レフト、はい、高校ピッチャー。でも去年、おととしサードだったじゃないですか。え、おととしサードやったじゃないですか。いや、無理。えい。あ、ノックやってたら、いけそうだなと思って。うん、全然無理。パス。おー、いい前。いい前。おー、いい。間に合う。オッケー、オッケー。いや、あと2だと OK。 ノック遊んでな、ちょっと。足動かないっすね、やっぱ。えい、えい、おっ、えい、はい、えい、いいっすね、いいっすね。もう一回来てる。シュッ。足が合わない。どうやんの、どうやんの、どうやんの。足がついていかなかったよ。右足乗って取るっす。なるほど。そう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 。これあるの、セカンド。はい、あるっすね。セカンド商品あるの。あ、そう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 。もっと上でくるっと回ります。え？くるっと回ります。はい。さあ。ああ、いいっすね、いいっすね。間違えます。それ上で回ってます。今さ、こうっす、こう。あ、そういうこと？はい、そっちっす。こっちね。はい。体を回すよ。ああ、そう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 。そのイメージです。もうええで。もうええで。じゃあ大丈夫ですよ、それ。もういいですか。はい、じゃあラスト3つで。あ、勝負、勝負、勝負、はい。勝負、勝負。はい。勝負、これ、勝負。さあ。おら、来た。えい。よっしゃ。もういける。いやー。日向翔陽の速攻みたいな、変人速攻風のぐらいの速さで。わかんないです。おい。おい。ラスト？はい。
おお、いい身軽ですね。もういいんじゃないですか。 OK です。お疲れした。きついっすよ兄さん。いい練習になりますか。いい練習っすね。まあ最近ねノッカーばっかなんで、たまにはこういうのもいいんじゃないですか。はい、めちゃくちゃいいと思います。肺活量も。あ、これダイエットのため。ダイエットになります。あ、なるほどね、はい、ダイエットのためならこれはやらないといけないね。そうですね。そうですね。野球も上手くなるっていう。野球は上手い。大丈夫です。はい、OK ですかね。はい、はい、ありがとうございます。おはした。君だ。